どうも、ロジャスです。冬も本番、クリスマスも近いということで、今回はトナカイを描いていきたいと思います。今回は金色の絵の具も仕入れてみました。後ほどその金色のレビューなんかやってみようかなと思います。それでは行ってみましょう。今回もニューティーン MK ポスター紙ですけれども、枠の中が A4 のサイズになります。青い縁の下はすべて塗り足しということになります。クリスマスっぽい雰囲気を出したいので赤い縁をつけるために細かく寸法を取っています。右のページは漫画のコマみたいにしようかなと思ってます。今何してるかと言いますと、ここにはですね、トナカイの大字、英語の名前だとカリブ、レインディアなんですけれども、その文字を装飾文字のように、ロゴみたいにここに書き込んでいこうかなと思ってます。それのこの斜めの湾曲したガイドを今引いてます。こういう風に型を作ってずらしながら線を引くと同じね、湾曲のガイドが引けるようになります。こう型を作るとどんな形のガイドも簡単に引くことができますね。上に置いたのはオーラフです。いつもこういうのを書いてます。それを見本に、だいたい文字の間隔をこう決めていきます。で、間隔が取れたらどんどん、下書きとして書き込んでいきます。この文字はだいたいオリジナルのフォントなんですけれども、縦の線を太く、横になると細くという共通点を持っています。あと文字の四隅の形とかね、そういうところでも共通点を持たせています。下書きができたらどんどんペン入れをしていきます。これは日本字ペンのペン先ですね。このペン先は強弱がつかずに一定の太さで線を引っ張っていくことができるペン先です。こういったロゴだとか文字を書くときはですね、紙を回転させながら書くと書きやすいんですけれども、ちょっと撮影用にあんまり回転させずに頑張って書いております。失敗すると太くなっちゃったりするんで、一発の線で、失敗なく書いていけるようにかなり集中して書いています。こういう書体はですね、いろんなデザインを見て参考にはしてるんですけど、少しアンティーク感のある書体を意識してます。こちらは指定したサイズの世界地図を紙にプリントアウトして、それを下に敷いてトレースしています。これが結局一番正確に地図を描けますね。さあ、メインイラストの部分に、2センチ角のグリッドを引いていきます。これはですね、オーラフの方にも同じグリッドを引いたんですけれども、オーラフとほぼ同じような大きさ、サイズ感で描けるようにということで、目安としてグリッドを引きました。さあ、制作工程を見せつつ、トナカイの生態についてもちょっと話していこうと思います。トナカイというのはですね、見た通り鹿の仲間です。鹿の中では一番北、北極圏に住む鹿です。永久凍土と言われるツンドラ地域に住む鹿ですね。生きていく中で一番の適温は10度からマイナス20度とね、寒いところを好んで住む鹿ですね。最低気温はマイナス70度まで耐えられるということでね、もうすごいですね。トナカイが食べるのは草、柳の葉っぱ、それからキノコとか地衣類と呼ばれる植物ですね。地衣類っていうのは厳密には苔とは違うんだけどっていう人もいるし、苔の中に地衣類も含んで言っちゃってるっていう人もいるし、なんかね、とりあえず見かけは苔みたいなやつ。で、苔とは違うって言ってんだけど、地衣類になんとか苔って名前もついてるしね、なんかちょっとややこしいんですよね。興味があったら調べてみてください。あとね、人間のおしっこがかかった雪とか食べちゃうみたいですよ。これはね、塩分補給のためにね、食べるって言ってね、結構好きみたいですね。ちょっと嫌ですね。線画の方はですね、今、枝角の方を描いていますけれども、この枝角のね、トナカイとか描くときに、これどうなってんの？どうやって描けばいいのっていうのを思うんですけれどもね、これ、厳密にね、個体によって形違うんで、トナカイの角はこういう形だっていうのはないんですよね。みんな違う。で、今、片方だけ前に飛び出してるものを描きましたけど、これがね、左についてるものと右についてるものと、あと全く両方にもついてないものもいたりね、あと両方についてるものもいたりね、ほんとね、個体によって多種多様な形なので、
なんか、トナカイって調べて、出た角の形、それを真似して書いちゃえば、まあ、間違いないんじゃないかなと思いますね。だけども、これ今書いたのは、オスの角ということで意識して書きました。メスの角はね、もうちょっと小ぶりです。全体的にも、細いですね。で、子供もね、角生えてくるんですけど、子供の場合はこう棒一本とかね、枝分かれしてない、角になってたりとかね、しますね。ちょうど今、メスの角はって言ったんですけど、トナカイだけはね、鹿の中でね、メスも角が生えるんですよ。他のね、鹿さんはね、メスは、基本的に角生えてこないんですけれども、そこがトナカイのすごい特徴でもあると思います。鹿の中ではですね、ヘラジカという鹿が一番体が大きいんですけど、もう出くわしたら本当びっくりするような、もう車ぐらい大きい鹿なんですけど、で、その鹿よりも角は、大きいです。大きいっていうか長いっていうのかな。ヘラジカの方がこうボリューミーには見えるんだけど、高さというかね、長さ的にはトナカイの方が大きいですね。1.5 倍ぐらいあると言われてます。で、トナカイは哺乳類の中で最も成長が早い骨の組織を持ってる。だからね、どんどん生えてきます、これ。毎年生え変わるんだけど、鹿って基本的にね、毎年角生え変わるんですけど、トナカイはぐんぐん伸びてくると。枝角についてはね、まだ、お話あるんですけど、右のページを書いているときにそれを書いていくので、その時にまたちょっと紹介します。ここでこのロゴの装飾の部分をちょっとね、最初に下書きしていたものと形を変えました。で、こっちの方がいいだろうということで、こっちペン入れを進めています。このトナカイのですね、英語の名前なんですけど、カリブー、レインディア。これ、どっちなのっていうふうに思うんですけど、ユーラシアに住んでるのをレインディアと言って、北アメリカに住んでるものをカリブーと呼びます。日本語ではどっちもトナカイと言っちゃいますね。ヨーロッパとかユーラシアに住んでるトナカイと北アメリカのトナカイと、角の形だとか毛の色とかね、やっぱちょっと違うなというのはあるんですけど、でもね、結局一種類なんじゃないかっていう学者さんもいたりね、いや、14種ぐらいいるよ、これはっていう学者さんもいるんですよね。だからそこら辺ちょっと厳密に分かってないみたいなんですけど、氷河期とか大陸繋がってたんで、もともとは同じ種類だとは思うんですけどね。右のページも線画を進めていますけれども、ここはひずめを書いております。トナカイがね、他の鹿とどう違うのという特徴なんですけど、それはね、このひずめもかなり大きく違う点ではあります。鹿のひずめってもっと小さいんですけれども、このトナカイはこう見ての通り、こう、ぶわっと広がるようなね、大きいひずめをしてます。やっぱり寒い地域に住むので、雪の上を歩くときに適した足の形になってるんですね。この広い足がスノーシューだったり、かんじきのような役割をね、してると言われてます。次にアントラ、角のところの線画に入っていきますけれども、この上下ね、台紙を後ろにセロハンテープで貼っ付けてちょっと浮かしていますね。それで線を引っ張ってます。トナカイの角って見る絵によって違いますよね。こう茶色くモコモコしていたり、骨みたいにガチガチになっていたり。これね、時期によって違うんですよね。夏まではね、モコモコしたもので生えてきます。で、9月ぐらいになると周りのそれがね、剥がれてきて中の骨の部分がね、こう露出してくるんですね。なので、どっちで書いても正解なんですけれども、オスの角は12月の頭ぐらいにはもう抜け落ちちゃうので、クリスマス時期に角があるトナカイは、ほとんどがメスということになってしまうみたいなんですね。メスの角は春先まで生えてるみたいなんですけどね。メスの角は雪をかいて草とか苔を探すためにあるって言われてます。オスは戦うためにあると言われてるんですね。じゃあ、オスは抜け落ちた後、草とか探すときどうすんのって思っちゃいますけどね。おそらく群れは、オス以外はみんなメスの方が多いので、それが漁ってるところをあやかるんじゃないでしょうかね。さあ、こちら今書いてるのはボディヘア体毛です。体毛はですね、夏は茶色っぽくなり、冬は白とかグレーの色になります。トナカイの毛は一本一本が中空洞になっていて空気を含んでいるみたいなんですね。で、それが優れた断熱効果をもたらしていると。
で、毛も、外側と内側で2層になっていて、内側はものすごい密集度で、冷気が直接肌に届かないようになってます。トナカイの毛は白いところがあるんですけど、それが個体によって違うので、それで識別しているみたいです。トナカイ以外の鹿の鼻はツルツルしてるんですけど、トナカイだけは寒いところに住むので、鼻の頭にもふさふさ毛が生えているようになっています。鼻が大きいです。トナカイを描くときはまずひづめ、それから枝角、それから毛の生えたこの大きな鼻で、首の下に長いひげがあります。この長いひげと大きな鼻で一旦外からの空気を温めて肺に送るので、体温が下がったりすることはないようにできてるんですね。真っ赤なお鼻のトナカイさんは現実にはいないんですけど、アルビノの場合、その白い毛の中にですね、毛細血管から浮き出た赤い色が透けて見えることがあるので、ちょっと薄ピンクに見えるんですけど、それが現実では一番赤いぐらいの花になります。アルビノって見た感じね、真っ白ですごい綺麗なんですけど、トナカイのアルビノは聴覚、視覚、あと嗅覚が弱いと言われています。ではトナカイの線画が終わったので枠を引いていきたいんですけれども、ここ文字を書く幅を間違えてしまいまして、はみ出るようになっちゃったんですね。これは失敗だ。ちょっとなんとか消したりしてどうにか修正しようかなとやってるんですけど、ちょっと他のところでも納得いかないなって点が出てきちゃって、この顔のところとか、あとこのひづめをもうちょっと下に書けばよかったとか、あと全体の文字とかもうちょっと嫌だなと思ったんで差し替えます。こちらもう一個書きました。でも絵はね大体同じです。ちょっとトレースしながら書いたのもあるし、この文字とかあとひづめの部分ですね、これ直して、でこの絵は一緒かな。で目もねちょっと横並び綺麗にしたりとか、ちょいちょい調節しながら直しました。こっちよりはねだいぶ見やすくなったんじゃないかなと思います。さあこちらは背景の下書きです。背景には木と雪山、それから雪がしんしんと降る様子を描こうかなと思ってます。全体的に赤い枠にしたいので、枠の範囲をこのように取ってます。4ミリで取ったかな。こちら丸く切り抜かれた定規を使って、六角形の角を打ってって、雪の結晶をここにねマスキングみたいな白で表現したいなと思ってるんで、その下書きをしています。違うところにも同じように書いていろいろ散りばめていきたいなと思ってます。それができたら色を塗る前に、マスキングをします。これマスキングインクですね。一番上の一番奥になる空から塗っていきたいと思います。主に竹串で塗り込んでますが、はみ出したところはこういうヘラでちょっと押し込んでいます。上部と左右のサイドはマスキングテープを使って一気にマスキングします。空にポツポツと雪のマスキングもしたら、いよいよ色を塗っていきます。これはかなり水を多くしたペインズグレイという色を混ぜることなくそのまま塗ってますね。水分多めでぼかしを多用して、薄いところと濃いところ、ムラを作ることで曇り空を表現しようと思ってます。このロゴ周りだとか地面も影としてこの色を使っています。空と影が乾く間にこの帯の緑の部分塗っていきます。これはこの2色を混ぜた色を使いました。乾いたかな？乾いたのでペリペリ剥がしていきます。ピヨン。ちょんちょんちょんと打ったマスキングも外してみると、ほら雪が出てきましたね。ちょっと曇った雪の降る空ができました。周りの装飾もマスキングしていきます。これはマスキングテープがあったんで邪魔でできなかったところですね。こちらは雪がかぶった針葉樹林の雪の部分にマスキングをしていきます。これがねなかなか難しかったんだよな。これでいいのかなと思いながら探り探りやってます。
さあ、マスキングが完全に乾くのを待ってる間に枠の赤いのを塗っちゃいます。赤に黒を混ぜて少し暗めの赤を作りました。それで全体の枠を塗っていくんですけど、水彩なのでやっぱり乾くとね薄くなっちゃうので、2回3回と繰り返し塗り重ねて濃くしました。背景用のマスキングが乾いたみたいなので、ここに色を入れていきます。上の方は濃い緑、下の方はだんだん薄くなっていくように塗りました。薄くすることでその手前のトナカイが見やすくなるようにというのもありますけど、その感じで、寒い感じも一緒に表現できたら一石二鳥だなと思ってます。ちょっと赤が飛び散っちゃったところ、水を上にぴょんぴょんとつけて水彩を溶かすイメージで拭き取るとちょっと薄くなってきます。この周りはこれから色を入れていくので、このぐらい薄くなってれば大丈夫かな。さあ、その周りの色を作っていきます。これはローアンバーとセピアを混ぜた色ですね。それを薄くして周りに塗っていきます。ちょっとアンティーク感のある紙の質感を出したかったなと思ったんですよね。今これ水つけたところは、際のところです。前もって後で塗り重ねるときにうまくいくようにぼかしておいて、色をだんだん逃がすような感じにしております。こんな感じで赤い枠の外側を全部塗り込んできました。さあ、ここはまだ色を全然入れてない、雪山ですね。ここはかなり後ろの背景だし、あんまり目立たせたくないので、雪山の影だけ入れるような感じで表現しました。ここで枠をつけてみると、この青い枠の中の部分、これが仕上がりのサイズになります。周りはあんなに色を入れたけど、結局ね、5ミリぐらいしか出ないんですけどね。でもなかなかいいんじゃないでしょうか。絵の具乾いたので、背景のマスキングを剥がしていきましょう。さあ、木のところどうなってるかな？雪かかってるように見えますよね。その雪の部分に影を入れてってます。この影も、空と同じ色、ペインズグレイをかなり水分を多くして薄くした色です。では第一、ロゴの、マスキングを剥がしたら、こっちにも赤い色を入れてきます。これも薄くなってしまうので、2、3回塗り重ねます。はみ出したところ水つけたら、塗ったところも取れちゃった。これちょっと乾くまで待ってます。乾かないのになんかしようとするともっと汚くなっちゃうんで。はい、このあたりが完全に乾いたらまた色を入れていきます。下の文字はクリスマスなので赤と緑になるように、先ほどの帯を塗った緑色をまたここにも入れていきます。地図の部分ちょっと悩んだけど、上の方と統一感出すために空を塗った色、それと同じペインズグレーで塗っていくことにしました。周りをぼかしてフェードアウトさせていきたいなと思ったら、水だけを含んだ筆で、なぞると、もやーっと絵の具が取れてぽやーっとフェードアウトしていくような塗り方にできます。ひめに色を入れていきます。ペインズグレーに、グレーとか黒を入れてちょっと濃くしたものです。で、こちらはですね、このセピアとファンダイクブラウンを混ぜた色を丸ペンの内側につけて、それで描いてってます。トナカイの足は、上の方が茶色い毛で、足の先に行くごとに白い毛が出てくるものが多いので、それを表現したかったんですね。絵の具と水分の割合を調節することで、こうやってつけペンに含ませて描くことも可能です。ペインズグレーで影塗って、ちょっと茶色を含ませたペインズグレーで地面塗ったらここは OK です。ここは色の線をつけたかったんで、水彩色鉛筆で描いてってます。さあ同じようにどんどん塗っていきます。トナカイが見られる日本の動物園は北海道が4カ所、あと秋田、栃木、東京2カ所、長野県で見られるみたいですね。
いやー、ちょっと日本だとね、暑いから大丈夫かなとちょっと心配になりますけど。トナカイもですね、地球温暖化の影響は受けてしまっておりまして、トナカイっていうのは北極圏のツンドラ地域、永久凍土と呼ばれる場所に生息しているんですけれども、永久凍土というのは凍った土ですね。で、その土の上に、苔とか地類が生えて、それを主に食べるんですけど、ここに雪が降ったとしても、雪の下に苔とか地類、草はあるままなので、雪をどかせば餌には困らないわけですね。だけど、地球温暖化だと永久凍土が全部ぬかるみになってて、で、その上にある苔とか草のところに氷ができて、草だとかが閉じ込められちゃうみたいなんですね。そうなると、嗅ぎ分けられなくて、どこに草や苔があるかわからなくなってしまうと。だから、とても餌に困ってしまっているみたいなんですね。それまでは問題ありませんでした。トナカイっていうのは大移動する動物です。ほぼすべての陸上動物は決まった行動範囲を持っています。その中で生活をして一生を終えるんですけれども、鹿とかもそうですね。鹿の移動といったら夏は涼しい山頂近くで過ごして、冬は、下の方の谷間とか大地の草原で過ごす。山を登ったり下ったりとか、それぐらいなんですけど、トナカイだけはものすごい大移動しますね。多いとこで5000キロぐらいにもなる。食べ物を持って自由自在に動くから、飢餓というものがないように思える動物なんですね。また夏はブヨとか蚊とかアブとかハエがものすごい大量に発生しても、視界ブンブン飛びまくってね、そのままそこにいると軽く2、300リットル血を抜かれちゃうみたいなんですね。だからそういった場合はもう群れで、逃げろっつって山の風の強い尾根にですね、蚊が来ないようなところまでね、みんなで逃げるみたいなんですね。そうやって草原だとか山とかに来た時はですね、今度は狼だとか熊が出る危険性が出てくるんですね。なのでトナカイも海の魚と同じように群れるだけ群れて自分が襲われる確率をなんとか低くしようとします。だから北極圏に行くとトナカイの群れが、10万頭、20万頭できるみたいなんで、もうね、地平線までずっとトナカイという光景がね、見れることもあるみたいですよ。さあ、こちらトナカイの目の特徴なんですけれども、色が変わるということですけれども、実際はね、こんなに金色にはなっておりません。実際はね、だいたい遠目から見るとね、黒っぽく見えると思います。でも、ある角度で光を当てたりすると、こういう風に綺麗にね、すごい黒の中にこんなに綺麗な色があるっていう風に見える感じなんじゃないかなと思います。サンタクロースはトナカイに惹かれて、ソリに乗ってやってくるわけですけれども、犬ぞりよりもトナカイのは体が大きいですよね。で、足も長いのでね、どんな雪の深いところでもドカドカ入っていっちゃってね、かなりワイルドなソリになるみたいなんですね。だからその力強さ、それとあと人間に慣れやすい性格、それから餌は草なのでね、放牧しとけば生きていける動物なので楽ですよね、人間も。で、見た目もね、他の鹿より毛がモフモフしてて可愛らしいんですね。そういったところでサンタの相棒として選ばれたんじゃないでしょうかね。さあ、こちらのトナカイ3体は、それぞれ色のパターンとかちょっと違う感じに描いていこうかなと思います。一説によるとサンタクロースの発祥っていうのはフィンランドだというふうに言われていますけども、フィンランドのサンタクロースは玄関をノックして堂々と普通に家の中に入ってきて直接子供にプレゼントを渡してくれるみたいなんですよ。日本とだいぶ違いますよね。ということでフィンランドの家では大きな靴下も飾らないみたいなんですね。フィンランドにはサンタオフィスっていうのがありましてね、サンタクロースは年中そこにいるみたいです。で、ビジターの相手をしてくれたりだとか、子供が訪ねてくるんで、いろんな国の言葉を喋れるみたいですよ。日本語もね、結構喋れるみたいです。サンタオフィスのそばにはサンタ中央郵便局っていうのがあるみたいで、サンタの切手で手紙を出したりですね、お土産を買ったり、カフェなんかもあるそうです。
で、サンタは仕事を終えると、自分の自宅に空飛ぶソリで帰るみたいです。夏はショートパンツで釣りをして、ゴルフコンペでファーストショットを打ったり、結構気ままにサンタは暮らしているみたいですね。クリスマス前になると窓からこっそり覗いて子供がいい子にしてるかどうか見に来るんだそうです。いい子にしてないとプレゼントではなく白樺の枝を置いていくみたいです。で、ヘルプのサンタっていうのがいまして、そのヘルプのサンタはソリじゃなくて車で回るみたいです。1950年代ぐらいまでは、グレーの衣装だったみたいですね。他の地域では深緑っていうのも聞いたことあるんですけど、で、1930年代にコカ・コーラの CM で、赤と白の衣装を着てたことで、世界中でそのイメージに固まっていったみたいです。で、フィンランドでは、フェイクのツリー、プラスチックでできたようなツリーですね。そういうのはまず売ってないそうなんで、どこの家庭でも本物のもみの木で飾り付けをするそうなんですが、その飾り付けを24日にするみたいです。家族全員で。だから、飾り付けもクリスマスもイベントの一部なんですね。前もってやらないんですね、日本みたいに。で、飾り付けをして夕方になると先祖のお墓に行ってキャンドルを灯してお墓をきれいにするそうです。クリスマスディナーはチキンではなくハムがメインディッシュです。オーブンでハムを焼いて、その他ニシンの酢漬け、スモークサーモン、人参のキャセロール、マッシュルームサラダ、ジンジャークッキーで作った小さなお家のデコレーション、そういったものをビュッフェの形式で食べるそうです。クリスマスケーキっていうのはないみたいです。で、25日の夜は家族で静かに過ごして前日の残り物を食べると。おせちのような感覚みたいですね。この24日、25日っていうのは家族で過ごすためにあるので、誰かに電話したりするっていうのはしちゃいけないみたいです。26日になると初めて外出することが許されて、親戚で集まってクリスマスのお祝いをするみたいです。だから、フィンランドでクリスマスっていうのは家族や親戚同士で絆を確かめるためにあるイベントなんだそうですね。さあ、ここでニューアイテムの登場です。栗竹の岩彩丹美スターリーカラーズ6色セット。岩彩なので海苔の成分が煮皮とかでんぷんになります。水彩絵の具のように水をつければ溶けて塗れるのでね、使い方は水彩と変わらないんですけれども、反対だ。含まれている色は左から青金色、赤金色、黄金色、桃金色、淡金色、白金色ですね。では全部試し塗りをしてみましょう。こんなものを用意しました。真ん中はスケッチブックの紙に左側水彩を塗って、右側にはアクリルのリキテックス、上3つは色紙を貼ったものです。この上にこれらを塗るとどうなるのかやってみたいと思います。それぞれの絵の具の上に水を垂らしてちょっと溶かしてあげます。少し置いたらですね、溶けてくるので、筆で撫でてみるとちょっとね、わかります？ドロドロした感じ。この金の粒子がものすごくたくさん蜜に含まれてるので、こうなんかドロドロした感じになるんですよね。皿いらないか。よし、じゃあこれを直接塗ってってみます。いきますよ。結構ね、乗るんですよ、ほら。溶けちゃうね、これね。手の方にピントが合っちゃうよ。ちょっとフォーカスロックすればよかった。ちょっと見づらくてごめんなさいね。でもちょっと続けてやっていってみます。黒の上にも結構乗るんですよね。で、今度水彩の上。これにも乗ります。リキテックス。はい、ここにも乗ります。結構ね、やってみるとノリがいいんですよ、これ。なんかね、もっと薄いと思ったんですけどね、しっかり金色が乗ってくれてますね。じゃあ他の隣の赤金色もやってってみましょう。これもね、触るとね、ドロドロした感じです。同じです。で、順番に乗ってきます。ちょっとね、同じ作業になるんで飛ばしますね。左から順番にね、乗っけてってみます。この3つ目、黄金色。これがね、一番乗るんじゃないかな。なんかね、すごい金。ベタっと。
ドキンって感じ。ドロッとベタッとたっぷり乗ってくれる感じがしました。この辺はね、色綺麗ですね。少しピンクがかった桃金色。ちょっと上品ですね。次は泡金色。これもね、ちょっと薄めで上品な感じがしますね。大人っぽい。最後は白金色、ホワイトゴールド。まあ、シルバーですね。プラチナとも言うかな。まあ、この最後2つの泡金色と白金色は、なんかちょっと薄くさらっとした感じの印象がありましたね。乾いたらどうなりますかね。で、今これね、白い紙の上にも全部乗っけていけばよかったなと思って、これからちょっと逆向きですけどやってみますね。で、はい、できた。こんな感じ。もうなんか乾く前からすごい手応えいいんですよね。これ綺麗になりそうだなって感じしますよね。ただここでね、まあ当たり前のことなんですけど、注意点。水彩の上に乗っけるときにですね、やっぱりこう水分のあるこの岩彩を塗ると、その水分で、下の水彩絵の具が溶け出してしまうので、溶けた色とね、この色が混ざってしまいます。こするとこうほら、白金色に赤いのが混ざってきて、ちょっとピンクっぽい色になってしまいましたね。だから水彩の上に塗るときはこうポンポン置いていくような感じで、こすんないで置いていくような感じにするとまあ大丈夫かなと思います。まあ右のリキテックスのようなアクリル絵の具だと乾いたらもうね、水をつけても溶けることはないので、気にせずガンガンね、筆動かしていけるんですけれども。はい、じゃあここで全部乾きました。わかるかな。ちょっと角度変えてね、やるとかなり輝いてますね、どれも。で、これ色を混ぜて新しい金色みたいのを作ることもできるし、この水彩絵の具とね、混ざって他の色にすることもできるので、結構使い勝手いいと思いますね。乾くとね、ザラザラゴツゴツしてるイメージです。で、爪でなんか結構引っかいてもね、取れないですね。これはいいな。さすが呉竹さん。この岩彩個別で買えたり他のセットもあったりねするんで、これからもちょっとなんか使ってってみようかな。結構面白いなこれ。ノリがねいいのでね、気持ちいいですね。じゃあこれを、絵の方にも塗ってってみようかと思います。黄金色をねこうペン先につけてこれで引っ張ってってみようかなと思います。でこれでやってみると、ボタした。うわー、惨劇だ。最悪だ。いやー、水つけてちょっとね吸い取りながら、かなり削れた。これは向いてなかったみたいですね。水彩絵の具だとね、ああいうのこうペンにつけて引けるんですけど、この岩彩は、水分量とか難しかったのかな。無難に、筆でいこうと思います。この文字の縁にねずっと置いていこうかなと思います。あんまりねこれこするとやっぱりこの赤とか緑削れちゃうので、もうなんかべったりつけて乗せていくようなイメージでやってます。かなり集中してなんとかできました。こう角度変えるとねキラーっと光る感じわかりますか？結構綺麗ですよね。でこの調子でこっちの帯のところもやってみました。さあこちらは赤い枠から1ミリ離してマスキングテープしてます。この赤枠の外側に1ミリの金のラインを引きたかったんですね。このラインを引くときね、片側はマスキングしてるんで、こう絵の具乗っけてもね、大丈夫なんで、これはかなり引きやすかったですね、このやり方は。ちょっとはみ出して拭き取ったら赤まで取れちゃいましたね。赤もね後で塗り直せばいいので大丈夫です。はい、横とあと真ん中にも引いていきます。はい、それができたらマスキングをテープもあとマスキングインクも全部剥がしていっちゃいましょう。そうするとね赤い帯の、ところにもマスキングインクポタポタ垂らしてたんで、この枠の上にもなんかこう雪がかぶってくるような感じに見えるかなと思いますね。気になったところも細かく修正していきます。塗り足して形を整えてます。ここもね。はい。
では、ピグマの細いもので、この潰れてしまった黒線を上から引き直していってます。これ黒インクだとね、金色のところもゴツゴツしちゃってるんでね、すごいノリが悪いんですよ。インクだと。あとビヨーってなんか伸びちゃったり汚くなるんで、ピグマを使いました。ピグマってこういうところをね、塗るときほんとやりやすいです。もうなんとか、アナログではこの細かさが限界ぐらい、なんとかいけてる感じですかね。はい、あとホワイトも使って細かいところを修正していきます。ここでいらない紙をちょっとくり抜いて、アクリルガッシュの白を溶いて、針金状のブラシの先につけて、パッパとスパッタリングのようなものですね。飛ばして細かい雪を表現してます。こうくり抜いたものを使ったのは周りに飛びすぎないようにちょっとでもコントロールできるようにしました。あとはこの筆でもプラスしていきます。あとこの針金ブラシを使っても、すごい細かいものができましたね。はい、それができたらこれは水彩色鉛筆の黒で、暗いところ影を足していってます。水彩絵の具は全体的にどうしてもね、なんか薄い淡い感じになっちゃうので、暗いところを足してあげるとコントラストが出て、もうちょっと絵が見えやすくなりますね。このサンタさんもちょっと濃くしてあげて、あとここら辺の毛もね、茶色とかグレーで少し足してあげました。これはなんだ？目のところの修正か。そしてここは適温マイナス10度って書いちゃったのをマイナスを取ってます。10度からマイナス20度でしたね。はい、てな感じで今回のトナカイ完成であります。右のこのページはトナカイの大きな特徴をそれぞれ書いてみました。トナカイ資料が結構少なくて調べるのも大変で、書いてみて線画の書き直しもあったりで結構時間かかっちゃったんですけれども、なんとか完成まで持ってこれました。トナカイこのひづめの部分ね、足が結構広がってて大きいとかね、鼻にまで毛が生えてるよとか、皆さんのトナカイ描く時の参考になれば嬉しいなと思います。実際本になった時はこの青い枠の内側の部分が出てくる形になります。一番右下の飾りとかちょっといらなかったかな。本にした時は取っちゃうかもしんないな。今回のニューアイテムは金色の岩彩でしたね。いやー、絵でね、金色使うっていうのは初めてだったんですけれども、思いのほか楽しかったですね。金色ってね、むやみに使うとなんか安っぽくなっちゃうような気がしてたんですけれども、このクリスマスの絵とかにはぴったりですね。こういう風に爪でガリガリやっても全然取れない。大丈夫ですね。すごいガチガチに固まってる。今回のトナカイも最後までご視聴ありがとうございました。皆さんも良いクリスマスをお過ごしください。風邪ひかないように。ではまた。